漢字ではこういう字書くんですけども、北海道ではしばらくサビタっていう風な呼び方されてまして、年配の方でしたら、乗り移ぎは知らないけどサビタなら知ってるっていう方は多分多いと思います。鉱物が混ざった紙っていうのは、とろろ葵ではすくことができないんです。だからこの乗り移ぎがなくなると、5番目の裏紙がなくなって、文化財の保存修復ができなくなるっていうことです。私も次の採取してくれるところを探してたんですけど、なかなか見つからない。で、探してる中で、その標津町さんが引き継いでやりましょうかってなったのが令和4年。皆さんが取ってくれた乗り移ぎは、その吉野でこういうふうに使われてるんですよ。で、一緒に紙すいて、この100年ある北海道の原料供給の歴史の中で、初めてこういう交流も生まれました。